こんにちは。そしてこんばんは、ノブです。本日もお仕事お疲れ様でございました。ですね、早速ですけど今朝の短歌読ませていただきます。明日には台風連れて雨ざんざん、しわはにやけて僕はそうそう。台風接近で明日は本格的な雨になりそうです。もちろん災害は心配ですが、芝にとっては恵みの大雨となります。そんな芝の嬉しそうな姿を思い浮かべると奥までそわそわしています。明日には台風連れて雨が降る、芝はにやけて僕はそうそうということでですね、謹慎なんですけど、台風が来てですね、雨が本格的に降りそうなんで、そのことがちょっと芝に関して嬉しいなというふうに思っております。明日もご安全に。